来ましたよ、うなぎさん。今日は焼津でございます。ねえ。で、こう焼津駅の目の前、こう足湯が。またいいっすね、駅前の足湯。いや、じゃあ、入ってる。え、いやいや、もうズボンが。ああ、ほんまや。これ上げてからつまんねえ。あかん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 。これあかん、これあかん。上げるやろ。めちゃめちゃテンション下がるわ。まあ、裾上げるやろって言うてる。俺も一回ちょっとそれなってる。一回入ってるやん。持って持ってるやん。これ気をつけなあかん、足をほんまに、うん、お父さんね、ありがとうございます。本当に抜群の温度です。いいでしょ。はいはい。焼津市サッカークラブですか、あれは。 SC はちゃうやろ、サッカーでけへんやろ。その SC って何なんですか、お父さん。焼津市 SC っていうのは。シルバーセンター。シルバーセンター。シルバーセンター。サッカークラブや思うから、ね、もう分かんないっすね、 SC じゃ。なったよ。なったね。うん、あれなんか派手な服着てるよ。お、あ、女性や。イニシャリさん、はじめまして、はい、私は焼津市地域おこし協力隊の三浦愛です。はい、私は釣りが好きで焼津に移住しました。え、今は初心者船釣り教室を行ったり、焼津の素敵なところを SNS で PR する活動を行っています。惚れ込んでるの。今日は焼津の海が大好きな三浦愛がナビゲートしますので、よろしくお願いします。愛ちゃん、ありがたいですね、その三浦カズさんにね。いや、愛ちゃん。今回のナビゲーターは焼津市の釣りガール三浦愛さん。三浦愛さんは埼玉県出身。焼津の海に魅せられて2年前焼津市に移住。現在は焼津市地域おこし協力隊に所属し、釣り教室やさまざまなイベントを行い盛り上げています。そんな釣りガールの三浦愛さんが紹介する焼津のプランとは。来きました。まずは焼津に来たらてたな、カツオです。息継ぎが始まった。焼津はカツオの水揚げ高全国1位なんですよ。今は初ガツオシーズン真っ盛り。今焼津ではカツオ三昧というイベントを開催中です。カツオ三昧、美味しい焼津のカツオをぜひ食べてみてください。これ楽しいよ、カツオ三昧な。いやちょうど昨日居酒屋で、あのカツオ食べたんかい。いや、ほんと分かんないから、その。ということで、今回は旬な焼津を釣りガールの三浦愛さんがナビ。わー、ほんまや。ラム。旬な初ガツオを使ったお得なイベントはもちろん、釣りガールならでは海から見える絶景もご紹介。すごいぞ、富士山や。富士山バリ綺麗やん。大物ゲットなるか。大興奮の船釣り体験や高級旅館の日帰りプランなどなど、焼津の魅力を新発見です。どこ行く、何する、銀シャリの旅はナビ任せ。よし、行こう。いや、ちゃうねんちゃうねんちゃうねん。いつも来てないねん、これ。最初の動画で欲しいねん、その交通手段も。 あ、そうか。うん、ごめんごめん。これ来なな、今もう無意味よ、フリータイム今。おう、来たよ。おすすめは魚市さんです。もともとは焼津港で漁師さん相手に料理を出していたお店で、今は焼津駅前商店街にあります。商店街駅から歩いてすぐですよ。でも商店街、商店街、商店街行きましょうか。そしたらちょ、とりあえずこっちかな、商店街。そやろな。商店街来ましたね。いい雰囲気やで。まあね、まだちょっと朝早めですから。いや、開いてないな、この辺。これちゃん、あ、出た。ほんまや、来ました、魚市さん。魚市やったんや。あ、書いてる、カツオ三昧。うわ、来ました。めちゃめちゃ押し出してるやん。現在焼津市内で開催中の焼津カツオ三昧。初ガツオシーズンと戻りガツオシーズンに行っている焼津の恒例イベントで、今回は16店舗が参加。カツオを贅沢に使ったそのお店オリジナルのカツオ料理がお得な値段で堪能できます。三浦愛さんがおすすめするのは、鮮度抜群の魚料理で人気の魚市さん。もともとは焼津港で漁師さん相手に料理を提供していたお店だそうですよ。そんなご主人が作る春のカツオ三昧とは。はい、どうぞ。これがカツオ三昧です。うわー、すげーっすね。いいお色ですね。はい、めちゃめちゃ色綺麗ですね、ほんまに。はい、そうですね、はい。今朝上がったカツオです。え、はい、今朝っすか。うわ、うわ、ほんでこちらがカツオを揚げてあんかけになってます。
こちらが鉛って鰹節になるその一番手前なんです。それをほぐしてサラダになってますので。ちょっとじゃあいただきましょう。いただきます。何で味噌汁からいくの。それも鰹節で取ってますので。味噌汁あこれもですか。うわ、鰹入ってるんですか。そうです。4枚にもなってますから3枚どころか。うんま。いや違う、こっちや先噛みちゃいますね。やっぱちょっとそうですね、やっぱ出汁で鰹で取ると。カツオも2種類ありますね。そうです、おぶしとめぶしって言うんですけど、めぶしの方はやっぱお腹の方なんで脂があって皮付きで食べるんですよ、骨辺だと、はい、いやいや、これはちょっと初ですね。あ、もううまい。あ、口に入れた瞬間もううまいです。あ、ありがとうございます。めちゃめちゃ、あ、うまい。だからカツオのあの臭さみたいなの全くないですね。はい、おぶしいただきます。わー、ほんまや、めちゃめちゃうまい。いや、ほんまやって、お前の食べた部位と俺は違うから。ほんまやじゃないの。俺は目ぶし担当してたから、お前はほんまやじゃないのよ。あ、そうか。ほんまに柔らかいですね。はい。なにこれ。え、おぶしはどういった特徴なんですか。赤身が主体になりますよね、やっぱり。で、目ぶしの方がやっぱお腹の方が脂たっぷりで、うん、私みたいね、お腹のとこが。出た。出ました。大丈夫。大丈夫。まあ、これがちょっと気になってたんですよ。はい、これですか。そうです、はい。カツオ、いただきます。うわ、うまマジで。うん、これ飯ですね。そうです、はい。また中華と違って和風の味で味付けしてありますので、はい、この定食たまらんな、これ。これで1000円ですので。ラズー税込みですので。ラズー、はい、有本さん倒れて持ってるやん、もうびっくりして。ちょっと倒れるスペースちゃんと書く、この細くてあったからいけるいけるわ。そうなんです、カツオ三昧のイベントはお値段が魅力的。他のお店でもそのお店こだわりのカツオ三昧がお得にいただけますよ。この機会にぜひ初ガツを堪能してみてください。いや、美味しかったっす。いやー、そうそう、あ、どうも、素晴らしいです。ありがとうございます。焼き割りもいただいていいですかね。いや、あかんよ。一回飲みたいですもん。はい、行きました。え、初ガツオ美味しかったですか。めちゃくちゃうまいです。次はですね、せっかく焼津に来たので釣りをしましょう。え、釣り、私の友達カイちゃんの船、海港丸に乗ってタチウオを釣り上げてください。タチウオ、船から見る焼津も絶景ですよ。中港に船が止まっているので行ってみてください。いっぱい釣ってきてくださいね。だ、中港よ、中港に行かない。中港ですか。どうここからあと5分くらい、はい、くらいですかね。お店出て右側行ってください。あ、そんな近いところにあるんですか。港になりますので、すごいやんか。港見えてきましたよ、うなぎさん。ほんまや。いや、でも近かったっすよ、意外に。漁港や。うわ、ちゃんといるかな。確かに。友達の。なあ。誰？ちょっと海港丸って書いてますよ。あ、ほんまや。あの字やったんすね。あ、あら。あ、すいません。どうもこんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。爽やかやな。ほんま、高青年。歯綺麗。すごい歯綺麗。ありがとうございます。いや、え、かいちゃんですか。そうです。こちらの爽やかな方が三浦愛さんのお友達の本橋かいさん。かいさんは漁師もやりつつ、自慢の船で釣り好きな人のための遊漁船業も行っています。愛さん、かいさん曰く、今はタチウオが熱いということで、そのタチウオ釣りに銀シャリ挑戦です。おーい。ご苦労様です。ご苦労様です。やっぱそうだ、これ。観光船同士がやるやつやから。あれお仕事やから、ボリューム。まずは愛さんが言っていた海から見える絶景を。すると素晴らしい景色が。あー、見ろうなぎ、すごいぞ。富士山や。富士山バリ綺麗やん。こういうのあんまないよな、その海から見える富士山って。いや、これはすごいな、幻想的やな。もう綺麗。新幹線で見るのとやっぱちょっと違うな。全然違う。これやっぱレギュラー続いていった時にあーってもう言わへんなのかな、どっかで。いや、なったらもうそれはもう やめるときそれは。いや、でもこの富士山はなかなか見られないですよね。はい、海から見る焼津も釣り船ならではです。さ
さあいよいよタチウオ釣りのスタートなのですが、タチウオの釣り始めてみましょうか。はい、大丈夫ですか。いや結構来ます、結構来ましたよ、ね、いやいや今日ベタなぎですから頑張りましょう。これでいい方なんです。それが深い湾なので、すぐ港からすぐが深いんですよ、ここでもう 150m ぐらい水深はあるのでタチウオのいいポイントになってます。餌の真ん中から針刺してもらって、はい、反対側へ抜きます。あ、なんか、うん、あのゲジゲジしてるタイプじゃなくてよかった。あ、大丈夫です、はい、サンマなんですこれ。3回刺すような形ですかね、こんな形、はい、で次に仕掛けの投入なんですけど、重りがついてる方を先に入れていってください。はい、なるほど、先に入れる、うん、でスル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 と下ろしてもらって、はい、で今タチウオの反応が120から130m ぐらいに出てるので、はい、まずは 130m まで道具を落とします。めっちゃ落とすんですね。そうですね。それではタチウオ釣りスタート。制限時間は諸事情により15分。まあ、持ってる人なら釣れますからね。持ってないとね、やっぱね。そう、持ってないとやっぱね、こういう静岡でももう番組始まんないし。持ってないとやっぱ2016よ、ね、そう、M1 チャンピオンなれないですから、実力だけじゃ無理。運の要素も必要、プラスアルファね、うん。果たして銀シャリは持っているのか、この後衝撃の結果発表。うわわわわわわ、すげえ足元、タチウオの足元やな。やっぱさらに特別な時に行きたい素敵な旅館をご紹介。お得な日帰り温泉プランに銀シャリ大感動です。制限時間は15分。果たして銀シャリはタチウオを釣ることができるのか。するとついにその時が。それではあと10秒で上がります。え、ちょっとやばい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 、早いって釣れろ、来い、行け、ちょっと、お1、0。あ、残念ですけど時間切れですので上げてください。そうやん。そうなんです、全く見せ場はなし、何も起こらないまま釣り体験が終了。食べても食えてない残念です。あ、でも今の時代は何でも釣れました。あかんよ、無理やって。うわうわわわわわわわ、すげえ足元、足元がでっかい、何これ、タチウオの足元やな。やっぱ今ので当て込んだらいける、いける、完璧完璧。ということで無念の帰港。さすがにタチウオの姿形も見られないのはかわいそうだということで、甲斐さん朝取れたタチウオを披露です。おお、綺麗、こんな感じなんすか。シルバーがすぎるな、これ。こんなすごいんすか。めちゃめちゃ反射しますね。照明さんとかこうやってやるやつぐらいめっちゃ光ってますよ。そうですね、鏡これセットできます、髪の毛。釣りで釣れたタチって綺麗なんですよね、うん、ちょっとモテよお前。え、餌も触らず、ちょっとさっき触ったやん、ちょっとだけ触ったやん。うわすごい、これが釣った魚っすか、僕のすごいよ、無理かな、釣ってる映像がなくてこう陸に降りてから僕がって言ってもすぐバレる。なりましたね今。はい、じゃあ次は温泉に入ってさっぱりしましょう。おすすめはにぎわ屋さん。温泉、特別な時に利用したい素敵なお宿で、日帰り温泉としてもご利用できますよ。歩いてすぐのところにあります。私もそこでお待ちしております。あら、温泉入ってもまたすごい感じになるやん。本当に、ね、寝かしたんか、寝さそうとしてくるよ。そうなんすあんたあったかくてね、いい感じで揺れてたらもうそれもね、なんで、ね、寝さそうとしてる。ということで甲斐さんにも聞いてその旅館へ。あれ、寝よう方じゃないマジっすか。来ましたよ、やっとこの感じ。やっと会いましたね。あれ、やっぱね、リリースした、リリースやった、リリース、あ、海に優しい、そういうことです、優しい。ここで釣り教室のため同行できなかった三浦愛さんが合流です。ここなんですか、ほんで。はい、ここはお忍びで来るにはぴったりな右輪屋さんです。はい、何やな、確かにちょっとここは高級旅館、高級ですよね、はい、旅館
三浦愛さんがおすすめするのは旧焼津港の目の前に佇む港の宿にぎわや。1851年創業、江戸時代から続く老舗の宿です。10年前にリニューアル、新しいのにどこか懐かしい客室にはすべて露天風呂がついています。愛さんがこちらの宿でおすすめするのが会食プラン。にぎわや自慢の懐石料理と焼津黒潮温泉の貸切露天風呂が楽しめますよ。ということで、この人気のプランを銀シャリ体験です。うわー、すごいですよ、この露天風呂、ね、タオルの位置おばちゃんやん、もうお風呂呼ばれよ、おばちゃんやん、呼ばれよみたいな。あー、気持ちいい。あ、いいね、こりゃ気持ちいいわ。めっちゃいい温度やわ。気持ちいい。あー、うわー、熱いこれは熱い。うん、ご飯食べて、でその瞬間は貸し切っていただけるわけですよね。セットで6000円なんて安いよ。確かにな。俺、丸ごと大手だけどさ、そんなにおっさんの風呂ニーズないよ。だから愛ちゃんとかが入ってなあかんのよ。おっさんこれ大丈夫なのかな、それだけよ。まあ大丈夫かは別として、温泉を堪能したら懐石料理を。焼津港で水揚げされた新鮮なお魚はもちろん、旬の食材をふんだんに使ったお料理はどれも一品。目と舌を満足させてくれます。これこっちまずなんですよ。はい、あのマグロの食べ比べでございまして、左上2貫が本マグロで、右側4貫が南マグロの中トロと赤身、はい、で手前が本マグロと南マグロを合わせたすき身でございます。はい、すげえな、これはこれ気になりますよ。はい、これが当家の名物、マグロの釜の唐揚げでございます。こんなでかいですか。カメラ地図で言う、地図で言う、地図で言う、サイズによるやろ、お前地図で言う。ぎっしり詰まってますね、うまみが。甘い、うまい、濃いですね、味が。そうですね、おいしい。もう筋がほんま指紋ぐらいありますよね、すごいいい筋。そうそう、もう油刺し、刺しね。笑ってたよ、口に入れる前から笑ってたから、ちょっとあかんよ。いや、もう柔らかい思って、笑ってたから。そうそうそう、もう食べたらやっぱ想像を超えてきますね。 ありがとうございます。釜に夢中やな、まだこっちこれ言ってない。天使食ってないよ。釜に夢中してるやん。後々食べたいな。そんな全然取れてない。取り方下手やな。ギューって凝縮してますね。はい、取んのはこれぐらいや。あ、めちゃめちゃいい感じでいったな。たまんないですよ、もうほんまに。すごい美味しい。ごめんなさい。銀シャリさん、はい、はい、今日は特別にもう一品あるんですよ。さらに？マジですか？はい、銀シャリさんにだけです。スペシャル。うわ、それはちょっとぜひ。お願いします。はい、これでも十分おいしい。うん。まさか、え？あれ？こちらです。出ました。まさか。うん。まさかのタチウオですか？はい。その通りです。うわ、炙りと生。はい、いただきます。うん、歯ごたえ抜群。あ、白身魚。白身魚って言われた。どんな味って言ったんやろ。締まってるよな、身が。めっちゃうまいっすよ。うん、おい、めっちゃうまい。炙り美味しいですよ。炙り美味しい。え、これ味付けしてます、うん、なんかちょっと昆布締めからします。いや、え、ちょっと旨味とんでもないですよ、これ。え、これシンプルポテンシャルでこれですか。え、鮮度いいタチウオはこんなに美味しいですね。そうですね、本当にここに来ないともう生のタチウオは召し上がれないと思います。ちょっと炙るとまた旨味が凝縮してね。ですね。改めて私の本日のプランいかがでしたか。いやー、もう噛む
璧。最高です。いや、これ、はい、結構過去にもなかなか100回やってますけど。やってないね。ただね、ほんま良すぎてね、めちゃくちゃ眠たい。ほんまに。